こんにちは、ハロです。今回は目のつけ方と鼻の作り方を紹介したいと思います。まず歯の作り目をして、輪の中に7目細編みを編み入れていきます。1 2 3 4 5 6 7、7目編めたら輪を引き締めます。最初の細編みの頭に引き抜き編みをします。これで1段目の完成です。2段目はこちらの糸端を編みくるみながら編んでいきます。鎖編み1回で立ち上がり、根元に細編みを1回、その次の目に同じ目に3つ細編みを編み入れます。そして次は1つ、その次の目も1つ、そしてその次の目にはまた3目細編みを編み入れます。そしてその隣には細編みを1つ、次の目にも細編みを1つ編み入れたら、糸端を編み地の裏に回して、最初の細編みの頭に引き抜き編みをします。これで2段目の完成です。3段目も鎖編み1回で立ち上がります。根元に細編みを1回、次の目にも細編みを1回、そしてその次の目に細編みを3回編み入れます。そして1つずつ1 2 3 4 5、5目編んで、その次の目に細編みを3つ編み入れます。次の目には細編みを1つ、その次の目にも細編みを1つ、そして最初の細編みの頭に引き抜き編みをします。これで3段目の完成です。4段目は鎖編み1回で立ち上がり、根元に細編みを3つ編み入れます。そして次の目に細編みを1つ、そして次の目に細編みを2つ編み入れます。そしてここから1つずつ1 2
三、四、五、五目編んで、その次の目に細編みを三つ編み入れます。その次の目に細編みを一つ、次の目に細編みを二つ編み入れます。そしてここからは細編みを一つずつ、1、2、3、4と編み入れて、最初の細編みの頭に引き抜き編みをします。これで4段目の完成です。5段目と6段目は増減なしで、立ち上がりに鎖編み1回、根元から1つずつ細編みを編み入れていきます。これを2列繰り返してください。増減なしで2列編めました。縫い付けるので糸を長めに引っ張って糸をカットします。裏返してこちらの糸端も切っておきます。もう一度裏返します。このような感じで刺繍をしていきたいと思います。とじ針に糸を通します。楕円形なので横幅が広くなるように刺繍していきたいと思います。まず後ろから糸を足します。この時に後ろに少し糸を残しておきます。斜め上に糸を足します。そして最初に糸を出した穴にもう一度糸を通します。そしてここと対照的になるように針を入れます。そしてまた最初の穴に通して、この間を埋めていきます。花の三角形の部分ができました。続いて少し下の方から針を出して、三角形の一番下の部分のところに針を入れます。何度か繰り返します。そして次は
最初のこの穴のところに入れます。もう一度同じことをします。次は左側から針を通して最初の穴にもう一度このままでもいいですし、もうちょっとにっこりした感じにしたかったらこの辺から針を通してここの穴に通すという風にしたらもう少しにっこりした表情になると思います。裏で糸処理をします。これで花の部分の完成です。次に目と鼻を本体につけていきたいと思います。このボタン目は 15mm を使用しています。お好みの大きさを手芸店やネットなどでお買い求めください。そしてボンドを使って目の部分を留めていきます。本体部分なんですが、この立ち上がりのラインを後ろに来るように置いてもらって、大体の場所をこの辺がいいかなっていう場所を、お好みの場所があると思うんで、待ち針でこの辺かなっていうところに固定します。このように待ち針でだいたいこの辺かなっていうところに仮止めします。そして目の位置なんですけど、目の位置もこう鼻より上にするのが好きな方とか、この辺がいいなっていう方とかいると思うんで、お好みに合わせてつけてもらえたらなと思います。私の場合は最初に女の子を作ったので、女の子と同じように合わせて作っていきたいと思います。なのでだいたいこのあたりなっていうところに、ちょっと太めのかぎ針でこうグイグイっと穴を開けて、このようにボンドを入れます。そしてボタンの方にもボンドを付けて、一度入れてみます。
対照的な位置に来るようにもう片方を合わせて同じように大きめのかぎ針でぐるぐるぐるっとしてボンドを入れる穴を開けます。でこの穴の中にボンドを入れます。そしてボタンの裏の方にもボンドをつけて、このボンドのところにはめます。鼻の方を縫い付けていきたいと思います。糸端をとじ針に通します。まずこの糸が出てる真下の目をすくいます。そしてこの白の編み地の方の目を2本ともすくいます。この要領で本体、そして花、本体、花という風に縫い付けていきます。半分ほど縫えたところで綿を穴に詰めていきます。綿を詰めたら、また本体パーツ、本体パーツと一周まで縫い付けていきます。これで縫い付けれました。次に今縫ってきたところを一周糸を通せたら、ここをね、糸始末をします。引っ張りながら糸をカットします。これで目と鼻がつきました。長くなりましたが、次回他の耳、手、足、尻尾を縫い付けて完成させたいと思います。